パットゴルフオープンですか18以下を出す。これをやっていきたいと思いますけど、めっちゃむずいっすけど、多分できた時には攻略動画にもなるぐらいのレベルなんじゃないでしょうか。これはね、なり得ると思います。お願いします。いきます。よいしょ。このぐらいの強さでよいしょした後は、本気のよいしょ。で、入るな。ここね、今のね、本当は1打目がちょっとミスってるんですよ。だから2打目を最強で打ったんですけど、本当は1打目を最強にした方が良かったんです。こう2打目もね、こうジャンプ台を使うかどうかが重要で、ジャンプ台を使ってここまで来たならば、もうほとんどマックスで打てば、ここ超えずに行けば入ります、2打目。これ 2-2 できたのは結構いい感じです。ここもね、あ、今ちょっとね、あーちょっといつも、あ、でもいつもより弱いけど、まあいいや。これマックス。これマックスで打ってますけど、マックスで入ると2打で入るときはあるような気がしますね。これちょっと難しかったけど、あーむずっ勘で入る、まあ、何言ってるかわからんけど、あそこ3打では絶対入れた方がいいですね。1、2番ホールはたまたまうまくいったけどってこと。で、2、ここがめっちゃむずくて、あんまりマックスじゃなくてさ、多分、俺思うに、このくらい、あ、これちょっと弱いな。あ、これ。これで、あーちょっとね、あのジャンプ台に近いところにこうやってやってください。その状態でさ、マックスよいしょい。ほら、そうすると入るんですよ。今1打多いっす、これでも。うん。で、今12なんで、あと6打でここ入れましょう。もうあとは勘です。急に勘。ここね、いかんといて。このくらいでいって。で、どうやろう。あー、しもた。今なんだ ?6 だ。2、4、6、ハノ、と、12。あれ?これで入れればいいんやな。入れた!え?いった。これいったけど、めっちゃミスってるんで、3、4、5がまあ若干ミスやで、まあミスをカバーする技術を見てください、みたいな感じになっちゃいましたけど、特に5ホール目なんて。でもまあ、これらをギュって凝縮すれば、16打とか15打が勘できるんじゃないかなっていう、マジのゲームでしたね。これ本当にね、ミッションつうかさ、これもう割をどこ行ったんやろ。本当に。ありがとうございました。